天使は叫ぶ。彼らは、天から使わされた聖霊によって、あなた方に福音を述べ伝えました。それは天使たちも見たいと願う事柄です。ペテロの手紙1第1章12節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友人たちよ。天使が知りたいことに関する記述、ペテロの手紙1第1章12節を理解したいので、何度か読みました。福音のメッセージを伝えることと天使の好奇心との間には、どのような意味とつながりがあるのでしょうか。神の言葉である聖書には、使徒パウロが天国で天の幕を引き、天使たちが神の救済計画を好奇心を持って見つめているのを私たちが見られるようにしたと記されているそうです。天使が知りたいこと、ペテロ第1章12節。好奇心旺盛と訳されているギリシャ語は、身をかがめて好奇心を持って熱心に見るという意味です。ああ、ハレルヤ。主イエスをまだ信じていない人々に救いの福音を述べ伝えたいという私の願いは、キリストの福音を通して人々が救われるのを目撃したいという天使たちの願いのように、ますます強くなっています。私の努力には祈りと神の言葉の説教が含まれます。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、美しい年齢の家族、ケシやバハテラ歌詞の賛美に同行し、以下の称賛をあげます。あなたに私は祈り、求めます。あなたの愛の手を私に差し伸べてください。あなたがいつも私のそばにいると知っているから、ああ神様、聞いてください。あなたへの私の祈り。あなたの力を与え、示してください。堅固に立って私の信仰を強めてください。私をあなたの忠実な僕にしてください。私が生きられるように、いつもあなたのそばに。私は確実に知っているから、ああ、神様、この世の何であれ、神様、あなたなしでは、すべては無意味になるだろう。ああ、神様、聞いてください。あなたへの私の祈り。天使たちはなぜ人間の救済にそれほど興味を持っているのでしょうか。これに対する最も可能性の高い説明は彼らが神が罪の問題を解決する驚くべき方法に驚嘆したということである。エペソ3、8から12。十字架は、天の父が自らの聖なる基準を守りながら、罪の罰を支払うのにふさわしい身代わりとして御子を差し出す手段でした。ローマ3時19分から31。今、神は悔い改め、信じ、キリストの贖いを受け入れる人すべてに贖いを与えてくださっています。私たちは救われたことに感謝しています。罪人が悔い改めてキリストを信じるときはいつでも、天使たちは感謝し、励まします。ルカ15章10節。アーメン。私はカルバリーの十字架を眺め、神の御業はなんと素晴らしいことでしょうか。それが私にもたらす富を想像してみてください。天国の宝は私のものです。キリスト教徒、今日のインスピレーション。天使は罪人が悔い改めてキリストを信じるたびに喜びます。ルカ15章10節。